はフラワードリーム2013 in 東京ビッグサイトにご来場いただき誠にありがとうございます。私はこのコーナーの司会を務めます松井香里と申します。どうぞよろしくお願いいたします。さて今年花キューピッドは60周年を迎えました。フラワードリーム2013 in 東京ビッグサイトも花に願いを、花でつないだ60年、そして未来をテーマに震災復興支援イベントとして開催いたします。私たちフローリストは花という人の心を癒すことのできる素晴らしいパートナーと一緒に仕事をしています。震災から2年が経ちましたが、被災された全ての皆様に花を楽しむ豊かな時間が戻ることを願って、このフラワードリーム2013を開催いたします。同時にフラワードリーム2013は全国の花き関係者、消費者が幅広く結集し、素晴らしいデザインと技術や新品種、新素材等さまざまな切り口から国内外に広く花のある生活の提言と花送り、花飾り等の花文化を発信してまいります。そして今回の入場料、売上金の一部、会場内での募金を日本赤十字社を通じて義援金として寄付させていただくことになっております。どうぞよろしくお願いいたします。さてここからは花キューピッドインストラクターによります花のスペシャルデモンストレーションでお楽しみいただきたいと思います。このステージを務めていただきますのは日本を代表するフローリスト中山よしみさんです。それでは中山よしみさんについてご紹介をいたします。中山よしみさんは1954年4月13日静岡県大東町生まれ。有限会社花工房アクト代表取締役、オランダ国立園芸学校特別講師、一般社団法人 JFTD 公式審査員。大阪芸術大学卒業後、店舗設計や車両設計を経て花の世界へ。中山フローリストにて中山明氏に師事、オランダにてヘンクブルガー氏、ミューハズラー氏に師事。海外でのデモンストレーションやコンテスト受賞歴が多数ございます。2006年、2007年には国内最高峰といわれる JFTD ジャパンカップを前人未到の2連覇、さらに2008年には4年間のジャパンカップ得点優秀者で競うグランドチャンピオン大会を制しました。2010年、上海で開催されたインターフローラワールドカップ日本代表、2011年台北で開催されたインターコンチネンタルアジアカップ日本代表、さらに2012年4月5日から10月7日までオランダで開催されました世界最大の園芸博覧会、フェンロー国際園芸博覧会フロリアード2012では日本政府出展のチーフデザイナーを務められ、展示装飾部門で42カ国中トップのゴールドアワードを獲得されました。本日はこのフロリアード2012の凱旋デモンストレーションとして、その出品作品をここに再現いたします。それではお待たせいたしました。中山よしみさんにご登場いただきましょう。大きな拍手でお迎えください。Thank you.
Thank you.
Thank you.
完成しました。中山さん、お疲れ様でした。どうもありがとうございました。さて、中山さん、ここで皆さんにビッグなお知らせがあるんですよね。実は中山さんがお住まいの静岡県で来年の夏、フラワーデザインの国際競技会アジアカップ2014が開催されるんです。開催地は静岡県の沼津市、会場は2014年7月に沼津市駅前に新しくオープンする総合コンベンションセンター富士の国千本松フォーラムプラザベルデ。ここに世界を舞台に活躍するフローリストが集まり、その技を競い合うんですよね。聞いただけでもワクワクしてきます。本当に楽しみです。皆様も来年の夏のアジアカップにどうぞご期待ください。それでは皆様、中山芳美さんがもう一度盛大な拍手でお送りください。ありがとうございました。素晴らしい緊張感、素晴らしい作品でした。この作品はこの後ステージ向かって左の作品展示会場に展示されますので、そちらでごゆっくりとお楽しみください。またこちらのメインステージでは午後5時15分からジャパンカップザ・ファイナルの審査発表が行われます。今年日本一の栄冠を手にするのはどなたでしょうか。ジャパンカップの行方にもご注目ください。それでは以上をもちまして、中山芳美さんによります花キューピッドスペシャルデモンストレーションを終了させていただきます。どうもありがとうございました。